皆さんこんにちは。星空写真家タイムラプスクリエイターの成沢博之です。今日はですね、私が動画の中でおすすめしていた、方法ですね、ニコン Z にソニー E マウントのレンズをつけるという方法、これ使うときにメガダブっていうメーカーから発売されているETZ21、もしくは ETZ21 Pro というマウントアダプターを使って実現することができたんですね。でこれですね、ちょっと、今後おすすめするのやめようかなと思うんですよ。こちらの動画が、その動画なんですけど、今見れなくなってます。限定公開にしてあるので、一応リンク先に、動画の URL 貼っておきますから、どういう情報だったのか知りたい人はこの動画から飛ぶことができるので見ていただければと思うんですけど、パッと見た感じ、一般公開はされてない状態になってます。でですね、なぜそういうことになったのかっていう理由を今日はお話ししたいと思います。それでは行ってみましょう。ニコン Z マウントってフランジバックがすごく短いので、いろんなマウントアダプターが使えるっていうのが特徴なんですよ。でやっぱり人気があるのは、ソニー E マウントですね。ソニーユーザーすごい多いですから、ソニーのレンズもいいレンズたくさん出てます。海外メーカーもやっぱり最初はソニー E マウントから作るような時代になってきてるんですけど、そのソニー用のレンズをですね、持っている方ってたくさんいるので、そのレンズ使えたらいいじゃんっていうのはまあ当たり前の発想ですよね。でそこでメガダブというメーカーからですね、 ETZ21、今は、後継機種か、ETZ21 Pro に変わっているんですけども、それを返すことで電子マウントアダプターですね、オートフォーカスも使えるよというような商品が発売されます。この商品自体は私はおすすめできる商品なので、ぜひ使っていただけたらと思うんですけども、そこでですね、私ニコンユーザーなので、やっぱり最近シグマさん、タムロンさんから発売されている E マウントのレンズですよね。そういうレンズを使ってニコン Z で使えないかなってやっぱり思うわけですよ。特に星空向けのレンズって、まあ昔よりは増えましたけど、まだまだ少ない状況ではあると思うんで、特に際立っていいものがね、最近出てきてるので、そういったレンズを使いたいなと思って、まあそのヒットだったのがシグマさんのレンズだったわけですよね。F1.4 のアートラインのレンズです。で、それを ETZ のマウントアダプターを返してニコン Z につけたときに、どうなのかっていう風に試したところ、全然レンズ性能が落ちなかったので、いやこれはみんなに教えてあげなきゃと思って、私も、動画をアップしたわけです。その動画がこちらなんですね。はい。でこの動画をアップした時にですね、セミナー、私いろんなところでやってますけど、セミナーに参加された方、お客様とか、あとは、DM とか YouTube のコメントとかでね、成沢さんがおすすめしてくれた、マウントアダプターと、シグマの 14mm20mm の、1.4 のセット、完璧出したぞ、ありがとうございましたみたいな喜びの声が結構あったんで、いや私も良かったなと。ニコンでは Z14-24 の 2.8 とか 20mm の F1.8 とか、まあそういったいいレンズが発売されてるんですけども、やっぱり14の 1.4 が出た時にね、やっぱりみんな使いたいな。それだけ 1.4 開放で、成形写真が撮れる、成形写真を撮った時にその周辺像の乱れがほとんどないっていうのはね、やっぱりみんな求めていることなので、そこに飛びつくのはまあ自然なことだと思うんですよ。で、いや良かったな良かったなと思っていたところ、ニコン ZF が発売されました。はい、ニコン ZF がすごく人気があって、それからニコン ZF にスターライトビューっていう、ブースト機能ですね、液晶のブースト機能が備わったことで、成形写真界隈の方が、割と ZF に飛びついたんですよ。あ、これはいいと、買おうと。で私の成形写真の先輩のね、前田典彦さん、以前に、この YouTube チャンネルでもゲストで対談動画で参加させて、くれた先輩なんですけど、前田さんも ZF を買って ETZ のマウントアダプターを買って、SIGMA の14の 1.4 を使おうとしたんですね。ところがですね、前田さんのブログ一応リンク先に貼っておくので、情報欲しい方は見ていただければと思うんですけど、前田さんはね、私と全然違う結果が出ちゃったんですよ。全然良くなかったの。周辺が流れちゃって、いやこれ本当に同じレンズで撮りましたっていうぐらいの、
良くなさっていうかね、全然ダメだったんですよ。いやこれだったら使う価値ねえなっていう感じだったんですね。で、前田さんはもちろん私のところに、ね、連絡くれて、成沢さんこういう状況なんだけどっていうことで、でいろいろ試したんですよ。前田さんが試していただいたのは、とりあえずその、シグマの 14-1.4 マウントアダプター ZF で撮影したらダメでした。でソニーのボディに、レンズをつけて、要はマウントアダプターつけないでネイティブマウントの状態ですね、ソニーマウントをつけるとこれ問題ないと、だからレンズには問題ないはずだということで、最初はやっぱマウントアダプターを疑うじゃないですか。まあこういう言い方良くないですけど、海外製なので日本向けのその精度っていうかね、そういうのは出てないのかなって思うのが普通ですよね。やっぱ昼間の風景でオートフォーカスとか使う分には全く問題ないですけど、こと星を撮るってなるとちょっと別になってくると思うんですよね。それだけ星空を撮影っていうのは精度が求められるんですけど、私最初 ETZ の旧型を使ってたんですよ。で前田さんからその報告を聞いて、あじゃあ今プロになってね、 ETZ プロになって、精度が落ちたのかなと思ったんです。でそれで前田さんからの報告を聞いてから ETZ のプロを買って試したら問題なくいい結果なんですよ。でもそれを前田さんに貸すといい結果は出ないという状況ですね。でねこれね、ファームウェアのアップデートの問題でもないと思うんですよ。私のところではよくって、前田さんのところではダメで、あちなみにあの私も ZF 使ってましたけど、 ZF でいい結果出てるんですよ。モンゴルの行った時にそれ使ってたんですけどね。だからマウントアダプター時代にまああの精度が悪いとかそういうことではない気がしてるんですけどね。補足説明しておくと、シグマの 14mm の 1.4 っていうのは、三脚台座がついてます。三脚台座をつけても、使わなくても同じ結果だったそうです。で私も同じですね、だからそこなんかそのマウントが歪んでるたわんでるっていうのもなさそうな感じなんですよね。っていうことはですよ、レンズとボディ、まあボディなのかわかんないですけど、そういうのを疑うことになっちゃうじゃないですか。こうなるともう相性の問題になってくるんですよね。レンズと、ボディのちょっとしたズレというか、ほんと何、コンマ何ミリとかそういう単位での光作精度というか、そういうのがマウントアダプターを返すことによって増幅されてしまって、ただでさえシビアに星をこうただの点を点として撮影しなきゃいけないのが、ちょっと傾いただけでこう周辺が流れるっていうかね、そういうことになるのかなって思うんですよ。だからね、これもうどうにもならないなと思ったんですね。例えばこれがあのネイティブマウントだったとすると、まあ、レンズメーカーさんですね、シグマさんとかにこういう状況なんですけどっていうふうに説明すると、あのボディごと送ってくださいって言われるんですよ。でボディに対してレンズを合わせてくれたりするんですが、今回はマウントアダプター経由ですし、推奨していない他社の、ボディを使っているっていうところもあるので、メーカーの、推奨外になりますよね。でボディ側のニコンさんに対してもそう同じことが言えます。他社のレンズ使ってしかも推奨してないマウントアダプター、どこの安かもわからない、ね、マウントアダプターを使って、いい結果が出ませんでした、それはうちのせいだとは言えませんよっていう対応になるじゃないですか。だからねどうにもならないんですよ。ということで、あの今いい結果出てる方々はそのまま使っていただいていいと思うんですけど、私は今後一応立場上ですね、このセットを推奨するのをやめようと思います。一応自分のところにある組み合わせとしては、ニコン Z8 とあと Z7、Z9 で使ったのかな、その辺で使った分には問題なかったんですよ。まあ、ZF が悪いとも私は思わないので、まあ、そういったもので作品作りするときに使うことはあっても、その写真を表に出すとね、やっぱり言われるじゃないですか、それ使えるんですかみたいな感じで。でまた前田さんのように、良い結果が出てこないっていう人がいると、私もやっぱりあまり気持ちよくないのでね、基本的に使ったとしてもその画像は出さないし、
だからどっちが悪いとかっていうのはもうわからないので、基本的に事実だけをお伝えする動画かなと思っています。だからまあもし、使いたいという人いたらもう自己責任で使っていただいていいんですけど、いい結果が出ない可能性があるよというのをお伝えしたく、この動画を撮りました。ということですね、もうこれ以上もいいかもないのでこれで、終わろうと思うんですけども、まあ残念ですよね。みんなが喜ぶ組み合わせだなと思ってた中で、自分みたいにこういい結果出た人たちとは違う結果が出ちゃう人たちがいたっていう、まあ、不公平さが出てしまうので、今後この機材はおすすめしませんということで、ご理解いただければと思います。はい、それでは、今日の動画はここまでになります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ、したっけね。どうもどうも。